菓子作りの材料屋さん、少し見ていこうかしら。いちごです。それじゃあ、お菓子作りの材料屋さん、それじゃあ卵をください。やべや。じゃあ牛乳を。牛。小麦粉。やめたらこの仕事。あら、アリスさんがあなたも買い物しにこの店を訪れたの？こんにちは、ゆうか。この店は材料買って誰かに美味しいお菓子を作ってくるということに。ちなみにバレンタインデーとか、かつての古代ローマの祭り、興味ともないキリスト教圏内で、バレンティヌスという架空の政治。何があったんですかね。なんか変な感じね。なかなかやるじゃない。すげえきつかったな。頭おかしいこの人。レスクー。何なんだよ。あのね、ありあり、全然あり。一変。死んでみる？知りま。よろしく。いいぞこれ。ごめんね。今からもう一回仕切り直して。嘘。ありがとうございました。サイドアリーヌ。では行きます。全文を表示。そっち、ダメだって。は？うれしいよ。なんで？今日そんな気分で来てなかったね。なのよ、卵。なかったからビッグローチで代用する。ちょっと出てるかな。じゃあ牛乳を。あ、本当にやめたいよね、仕事。あれ、なんか変わって見えるのは私だけ。まあいいや。
ここも中ジャンボだ。いいぞこれ。